決めつようとしたけど、これこれなんですよ。尺が足りませんでした。長さが絵の展示会とかになんかちょいちょい可愛いね。大好きこういう色、可愛いわ。え、嘘。うわ、うまい、最高。あ、まあ、結構はい、これはおい、お前みたいな。안녕하세요、みそゆみだ。今日は何も異常なくカメラを見つけたんですけど、ただいまの時刻何時だと思いますか？なんか久しぶりに何日間の記録みたいな感じで Vlog 日常的なの撮ろうと思って、今は夜中の2時18分です。なんか昼にご飯食べたんよね、けどサラダ食べたよね。今日朝から金箔行ってサラダで収めたんやけど、中途半端な時間にサラダ食べたけん夜めっちゃお腹空いてしまって、うどんと牛丼頼みました。ウーバーってマジ便利よね。お風呂入って寝ようと思ったんやけど、そういえば明日までにやらないか編集があると思って、で明日私朝から美容室行くよね。いけ、もう今日はオールなんですよ。いけ、もうお腹空きすぎて何もできんと思って、まあでもね、ご飯食べたら眠くなるんやけど、まあ眠ったくなったらまあ維持で起きるということで、とりあえずウーバーでうどんと牛丼を頼んだけん、それを待っていきたいと思います。ネットリックスに言われて、え、てかさ、ブラックピンクの大阪のコンサートが今日あったみたいで、私東京行ったんやけど、なんかジェニーのソロのなんかムーンラインみたいな曲あるわけ。あれもうめっちゃ良かったんよ。で、ほしたら、そのコチェーラあるやん。コチェーラバージョンを大阪歌ったらしくて、この子は。てん、たてんてんのダンスを披露したみたいな。行きたかった、大阪。ブラックピンク最強やわ。ロキーオーナー、ロキーミーラー、ゼレゼレデンデンのオーマイナー、ダネンテンムーンライン。なんかおもろいネットフリックスないんかいね。今ね、これ見ようよ、久しぶりに見返しようよね、トワイライト。おもろいよね。でもトワイライト見たら定期的になんか吸血鬼と恋したくなるよね。なんかおすすめないんかね。私のおすすめ欄見たい？あんま興味ない。でもなんかどうなんやね。でもね、なんかダーク系が多いかな、見よるやつ。ほい、これ気になったよね。紳士とお嬢さんみたいな。でもこれね、76話あるんよ。76話はちょっとね、あとなんかサンクチュアリーみたいな相撲のやつあるんやけど、私さ、あの、ご飯食べながら見ることが多いけん、ちょっとね、食欲が止まった、失せたけん、なんかあんまり見る気になってないけど、まあでもみんなおもろいけど、あ、トリックもおもろいね、久しぶりに。なんかさ、一人暮らしあるあるかもしれんけど、一人でご飯食べるのは寂しいけん、こうなんかネットフリックス見ながらとかご飯食べるんやけど、さあご飯ができましたってなって、ネットフリックス何見ようって探しよって、こう選びよったら、なんかもうご飯冷めてないいつも。なかなか決まらんよね、これっていうのが。2時半に届くけん、あと15分ある。何見よう。あ、オールドいいね。映画、あ、キングダムも。オールドこれめっちゃおもろかった。あ、栄養士の牛脂に見よう。来た、来た、来た。お腹すいた。最高。うわ、プルンプルン。いただきます。ピンちゃんご飯食べたろ。顕微鏡がめっちゃ染みる、レモンで。プリンと、これが牛とじ丼のショーと、タダーン、とろろうどん。なるほどね、このほぐし用だしみたいなね、滑りやすくして吸引しやすくするね。いただきます。うん、おいしい。白い玉みたいなめっちゃおいしい。あ、ふーってせんでいい。うん、麺がもちもちしてて私が好きな感じ。牛丼も食べてみるね。中尾の牛丼。これ何、牛丼なの？牛丼か。いきます。おいしい。飲める。うん。柔らかい。ほぼ飲み物みたい。なんか中尾って基本さ、全部柔らかいトロトロのイメージあるけど、そんな食べた気せんよね、今思った。中尾のうどんはあんまり
味そう。よかったら皆さんもぜひ。じゃーん、朝から髪を染めてきました。赤、もうちょっと夏になったらもうちょっと激しめの色でもいいかなと思ったんやけど、ちょっとトワイライトも見たし、なんかバンパイアに見えてきた自分のこと。ちょっと今からザラ行って服買いに行きたいと思います。ここね、タクヤおるんよね、やっけん通るたびにいつもねイヤイヤしよる。バイバーイ。渋谷って多分ザラ2つあるんやけど、こっちの方来た。ザラで夏の服と靴を買いました。これでこの間キンキに噛みちぎられたプラダのサンダルを修理に出して、ザラで買ったサンダルに履き替えて家に帰ろうと思ったら死ぬほど歩きにくかったです。キンキただいま。留守番できたん、えらいね。おしっこできてるかな。あれ、キンキうんちできてる。うんちできた、うんちできた。おやつあげよう、おやつ、おやつあげよう。ドッグランに来ました。キンキも車降りた途端に楽しみすぎてめっちゃはしゃぎやけど。キーちゃん、最近はこうやって体にリード巻いて歩くことが多いんやけど、もうドッグラン着いたらキンキン早う行きたすぎてめっちゃ引っ張ってくるよね。結局マジでどっちが散歩させられるかわからんねんけど。キンパ、キンちゃん。ライフでご飯を買ってきました。このお菓子大好き。やっとご飯が食べれる。生春巻きとアジフライ、寿司買っちゃった、焼き鳥、みたらし団子、スッシー。私食べ物、好きな食べ物はって言われていつも欲しいもって言ったけど、最近そこに生春巻きも入れようかなっていうぐらいちょっと生春巻き大好き。あのデパ地下の生春巻き、本物の生春巻き美味しいよね。生春巻きってこれ自分で作ろうと思ったら作れるんかな。なんかさっき車屋さんに車預け取って洗ってもらったんやけど、なんかタピオカのストロー3つぐらい出てきとったらしい。しかもなんか残してくれとって、見せてくれて、こうなんかこうなんかかぶせてくれ、こうペラッとあげて、こちらどうされますかって、あ、捨ててくださいですよねって言った。タピオカのストロー残す人多分なかなかおらんと。じゃあ今日は私が見よる韓国ドラマの最終回ということなので、それを見ながらいっぱいゆっくり食べていきたいと思います。おやすみなさい。じゃん、これ緑買ったつもりでおったのに、なんか家帰ったらねネズミ色になった時、私ネズミ色に変えたんだろうかみたいな。今日はこのバッグを持ってオソイのポップアップに遊びに行ってみたいと思います。もうそろそろ出ないやばいよね。あにゃせよって、あにゃせよボカイムニダ、ボカイムニダ。今日はボカちゃんと、はい、オソイのポップアップに遊びに行きます。行ってきます。イエーイ。昨日ね、これ開けたままね、持ってずっと歩けてさ、え、ちょっと気づいたら恥ずいよね。気づかずにずっとこのまま歩けた。でもなんかそういうカバンなんかなみたいな、一瞬な。肘のハマりちょっといいよね。肘置きみたいな。こちらですね。可愛いね、私と色違い。なんか可愛い、ほんまや、ほんまに色違いよ。可愛いよね、これなんか調節できるみたいな、うん、え、なんなんこれ、遅いの案件みたいになるよ。もうかも、これ、このサイズしか知らなかった。え、なんかどうしようかね、ここなんか外したら、ほら、あ、ほんでこれでも持てんねんや。そ う, そうなんや、そう、分からなくて、うん、あ、確かにこれでもあるよな。ね、おそろい、多いね、おそろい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 。え、なんかさ、これさ、ダジャレ見て、これさ、私が好きなインフルエンサー持っとってさ、うん、こう体にこう巻きつけるみたいにやっとったやん。え、これをこれ無理じゃないこれ。結構、あ、でも無理じゃない。確かに、もうちょっと長さあってもよく言われた。誰基準に作っとんの。ちょ、こう持っていこう。もう間違えばいい。ほんまや、いいから言い切ったら好きだろ。どこまで来てたの。
るよね。これもガツガツする。やばいよねこれ。キンキはここから動きません。キンパはよく靴をおもちゃにするので、モガちゃんの靴はここにいた。ここに避難させられてた。え、これ韓国で買ったやつ？違う、これ普通に。え、かわいい。ね、かわいいよね。うん、コンバースかと思った。あ、確かに似てるね。キンキンちゃん待ちよってね。ね、キンキンドア開けた瞬間出たあかん、ね、出るね。出たあかんで、ね、ドクランするね、いつも大変やからな、あそこも。バイバイキンちゃん。新宿駅に着きました。今から新宿伊勢丹に向かいます。じゃあ行ってきます。向かいます。向かいます。じゃーん、オフに着きました。めっちゃ可愛い。可愛 いね。春っぽいな。じゃーん、マカメセこちらの服はこちらになります。そうなんですね。かわいい、似合ってますね。細い人は伸ばして体に巻きつけることもできるんですけど、はい、私はあの尺が足りませんでした長さがあの持ち方な、インスタっぽい、インスタっぽい私は多分それで、そう、それでいいよ。ちょ、私のバッグむずいんよな。そうそう、ちょっとやってみて。これだからこれを下げてどう取るか。そう、むずいよね。あ、いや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 、ちょっと目線そらして身長を盛るためにめっちゃ持ってるやん。やばいよねこれ。モカも持ってくればよかった。いや、あなた背高い。なんぼ身長？ 167.5。 え、 10cm 違うやん。157よ。初めての温野菜、人生初の温野菜です。でも私タン食べたいよね。タン入ってるやつないんかな。でもこれってタンしかないんじゃない？他ある？今あるか、あるかよね、あるよね。じゃあこれタン食べそう。来ました。いただきます。ポンカミヨン。うまっ。美味しい。うん、喉って感じ。なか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 ね、喉乾いたよね。おいしい。ごまだれやばい。確かにごまだれ合いそう。うん、マジ美味しい。なんかお餅の味せん、きなこ餅の味せんだもん。あ、ね、ほんまや、するよね、きなこ餅や、ね、きなこ餅の味するよね。食べ放題だね。もっともっと取らな。最高。うん、ミニカレー丼。ミニじゃないかもしれない。行かない。結構食べたのに。でかない？でもこれにタン入れて食べたら絶対美味しい。タン。え、確かに。私もなんか頼もう。カレー。ほんまにごめん。今絶対タンだよな。しかも取ってたし。赤くなってる。グラスで冷やして。決定的瞬間を取られてしまった。全然大丈夫。熱かった。熱くないのに熱いって言ってしまったけど、チーズを大事にしたい。うん、いただきます。絶対美味しい。なご飯多ない？で麺食べこれだけよ。でも味噌ちゃんが一口で一口でいいかもしれん。ちょっと薄いかな。美味しいよ。美味しい、うん、こんな美味しい。うん、ファストード終わってもった。うん、優しい中華麺って感じ。味ある？味はある。中華そばの味、ほんまに熱いよ。うん、キウイ。めっちゃ食べたな、ほんまに。デザート用意されてるから早く帰るってことだな。
顔やわ。キンパとね、ドッグランめっちゃ言っとったよね。今寝とった。全力マシッソ。キンパおはよう。おはよう。雨降りよるね。おはようございます。今日は雨ですね。雨は嫌ですね。今日はお友達のあやみとなんか服の展示会みたいな行くけん、それ行ってみようと思います。で夜はなんかご飯も食べる約束したけんね、ちょっと楽しみに美味しいもの食べようと思って。雨やけんちょっとテンション下がり気味なんやけど、ウラテンムジョッコンシュレックということで、シュレックを見ながら準備していきたいと思います。ちょっと今日いっぱい寝坊したね、キンちゃん。タッチタッチタッチ。キーちゃんは気分によってね、タッチするときとせんときあるよね。嫌ならせんなんで、キーちゃん。タッチタッチタッチ。今日は雨やし、そんながっつりメイクやるっていうよりもパパッとやっていきます。これ最近のお気に入り。これ知り合いのメイクさんが多分プロデュースしよるやつなんやけど、めっちゃいい。で、カラコンはこれ、ユリアルっていうシリーズ。カンナルジェンの多分兄弟みたいな感じなんやけど、枠がすごい自然でめっちゃ自然に盛るよみたいな。日焼け止め塗っていくんやけどね、この日焼け止めめっちゃいい。肌綺麗に見えるし、ダルバのやつ。おでこってさ、光ってる方が肌綺麗に見えるやん。いい感じに肌にテカテカにしてくれる。焼き鳥食べたいな。でも今日普通に焼き鳥じゃないみたいなご飯屋さん予約してさ、その日によって気分があるよね。焼き鳥食べたいとか、今日は肉の気分みたいな。けど結局お店行ったら何でも食べれるよね。東京で美味しい焼き鳥屋さんのお店知りたい。そしたら次これ、アリエ。コメント欄で読み方教えてくれたアリエってやつを、ここら辺に塗る。これはちょっとピンクが入っとんかな。色補正も若干入っとるよみたいな。アリエは本当に焼けんけんマジおすすめ。そしたらコンシーラーでクマとか隠していくんやけど、このディオールのコンシーラーね、ちょっとね、暗いんかな、黄色っぽいというか、やけんあのファンデーションと混ぜて使う。スパチュラ、この明るい色のファンデーションとこう混ぜて、こんな感じで。てか最近そういう服の展示会とかになんかちょいちょい行かさせてもらうことがあって、今までそんな展示会とかある存在も知らんかったし、で行くやん。そしたら今まで雑誌で見よったモデルさんとか、普通にテレビで見よるタレントさんとかが普通におるわけ。すごいなと思って、このとこ私行っていいんだろうかと思って。ちょっとないけど、ウェイクウェイクあっとる読み方のパウダー、めっちゃ真っ白いけど肌に塗ったら馴染んでくれる。さ、シュレックに出てくるさ、魔法よ魔法よ魔法よ鏡の人、じゃあ鏡よ鏡かの鏡です。結構好き。やばい、時間ない。ちょ、時間ないけん普通に眉毛描いてリップ塗って出かけたいと思います。バイバイ。またメイク動画は別でちゃんとしたのあげます。ねえ待って、準備しよったらさ、ほら家の電気全部止まったんやけど。え、あ、ついたついた。びっくりしたね、キンパ焦った。え、怖っ。ブレーカーかなんか落ちたんかな。今日眉毛怖っ。着きました、イエーイ。てかなんか今日マジでなんか暑いとは思っとったけど、そこまで暑くないかなと思ったよ。そしたらめっちゃ暑くて、私普通に長袖で着てしまったんやけど、めっちゃジメジメしとる。で今回はなんか展示会って言ったけど、ここのブランドの展示会だって。ダダン、みずちゃんの今日のファッションはザラのブラウスに、この間買ったセリーヌのバッグ、かわいいね、にザラのです。骨格ストレートなのでウエストはございません。でなんか韓国で適当に300円ぐらいで買った。いや、遅刻したので謝ってください。じゃあ今日はあやみとこのブランドさん、ちょっと遊びに行ってみたいと思います。うん。いいよ。かわいい。今日のファッションいただいてもいいですか。今日のファッション。あ、グローブ、なんか最近人気らしいグローブを、韓国のブランドですね。です。私は持ってます。
可愛いね。大好きこういう色。可愛いわ。このジャケットみたいなやつめっちゃ可愛いんやけど。え、めっちゃ可愛い。え、ね、この色。可愛いよね。可愛い可愛い。最近隠れる。これ頼む。早見おすすめのカフェ行ってきます。あやみんが超好きなカフェに行ったんですけど、ね、やばお人気すぎ、やば人気すぎて、人気すぎて、え、ここも良さそうよ。あ、ここいい。あ、え、ここいい。え、テラスめっちゃ良さそう。え、てかパフェ美味しそう。あれ、え、ここ7時でいいよ。ここで良くない？じゃあここでいいやん。適当すぎ。いいやん。え、嘘。うわ、お前最高。フライドポテトやろ。あやみ、すごいやばい。それ事務所 NG。 事務所 NG。 エレクト、これ、はい、え、これミサチャンネル。え、そうよね。え、嬉しい。待って、初デビューが、ちょっと待って、初デビューの入場シーンあるよ。遅刻ね、嫌だ。遅刻してきましたっていう。ナイスコー。帰るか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 。リコちゃん、リコちゃん、はい。うまっ。めっちゃ美味しいよね、うん。今までじゃあ食べたポテト何が一番美味しかったんですか？でもやっぱマックじゃない。結局やっぱり、うん、でも、ね、クラのやつに似とる。クラ寿司の。わかるね、くら寿司似とる。え、待って待って、それで言うと白のポテトめっちゃ大好き。美味しいよね。うん、さ、お寿司屋さんでポテトとか食べないよ。え、寿司屋のポテトってめっちゃないよ。3回ぐらい頼んでしまうけど。嘘。え、回転寿司屋それがいいじゃん。マジで。たまに食べる、その魚以外頼んだことないよ。え、で魚の間に挟む揚げ物が美味しい。ちょいちょい、ちょいちょい挟んで口直しみたいな。そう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 。え、お寿司何皿くらい食べるんですか？あんまいかない。7。わかる。私もなんだかんだそれぐらいで、うん、最近そのくらいかも。なんか前は10、10くらいで、10以上か。1でもなんか食べてた。かわいい。20くらい食べちゃう。え、それがめっちゃ美味しそうやん。なんかさ、いい意味で想像してたチーズケーキと違くない？ちゃう。ありがとうございます。これはかけるやつないよね。ちょっと寂しい。これ何？メモ？やばい。いやね、ごめんね。ダイエットする気を起こそうと思って、なんかダイエット日常みたいに売ったら、なんかモデルの食事みたいな。で、なんかバイって寄って、え、かわいいこの子と思って、で、インスタフォローして、で、ずっとファンだって、星田のこの間インスタフォロー返してきて、え、みたいな。だから私もみさちゃんの YouTube 見てたから。ありがとう。インスタ見てみたらフォローしてくれてる。え、じゃあ最近なの？そう、最近ってか2回目。え、2回目？ね、優しい意見、仲良くしてくれる。うわ、私の大好きなザラホームに来ました。ザラホームマジでおしゃれ。でもね、ちょっと高いよね。あ、え、ザラ価格じゃないの？ザラもちょっと最近高いよね。おかしいよね。そう、ちょっと生きとるなって。ジャケット1万円くらいする。え、するよね。それな、そのジャケット何やったっけ？え、これ500円。ペットのものとかめっちゃ可愛いんだけど。ザラホームの匂いのやつ結構いい匂い多いけん、これ買った。恵比寿にご飯も食べに行きます。あ、めっちゃ漏れてない。やばい、めっちゃ汗だらけじゃない。恵比寿にご飯も食べに行きます。東京ステーションに行きます。乾杯。なんかお腹空いてないとか言えるとさ、お腹空いてるとかね。やっぱちゃんとね、食べ食べしょ。チャック外すわ。うん、キュウリめっちゃ美味しくない？ね、なんこれ？しょっぱい。うん。終わったの部分と、やっぱり中、あの、中落ちの部分のりで巻かせていただいて、で、時計回りです。時計回り。はい。しま
の味。タイ。はい。で、キンメダイ。わ、へぇー。で、ヒラメ。へぇー。スズキ。で、真ん中がハタ。さん。え、これ何ですか？これが、あの、ヒラメの縁側のところと皮の部分を任せて、巻いて、茹でたもの。で、コリコリして美味しいんです。へぇー、ありがとうございます。やばない？うわうわわかる。うわうわ半分以上聞いたことがある。うん、うん、違う。何これ？違う。なんだこれ？キュウリ？全然違う。あるよね。めっちゃ美味しい。美味しい？よかった。うん、なんか男の子ってさ、刺しみたいなのはあるんだけど、悪いやん。わー、すごい、でかっ、やば、めっちゃ美味しい。ありがとうございます。しんちゃん、いただきます。結構余ってんのかな。あ、結構。はい、これが明日のご飯です。明日のご飯です。彼氏に持って帰ります。失礼いたします。こちらウーロン。そうですよね。夜食でマックを食べに来ました。デザートだけ食べる予定でしたが、はい、フライドポテトも食べました。私たちセットです。ハッピーセット。めっちゃ巨大に、ね、これとかこうしたりするのくらい先端恐怖症。おいお前みたいな。結構辛口でしたね。うん、おいお前、おいお前、見るな見るな。これってさ、あ、このまま飲む、それとも開けて負けそう。でも、あ、これそうじゃん、ね、ちょっと飲んで。あ、めっちゃ炭酸やん。うん、近っかみ。ただいま、お土産買ってきとるよ。お留守番できてけん、お土産買ってきとるよ。この歌なんだろうか。この歌なんやろか。みんな、じゃーん。遊びたいね。して、お座りして、お座り。お座り、お座り、お座りして。お座りいくよ。うい、はじめまして、してください。はい。音鳴りよるね。おもちゃ持っておいで。おもちゃ持っておいで。おもちゃ持っておいで。あ、家来たな。おー、すごいすごいすごい。おおそんな遊んでくれたら私も嬉しいわ。すごいね。はい、おはようございます。昨日の夜ご飯めっちゃ美味しかったんやけど、あそこなんかご飯炊いてくれたやん。あれなんか食べきれんかったらおにぎりにして持って帰れるみたいな。夜帰ってきて速攻食べたんやけど。やけど今日はそんな食べんとこって思ったんやけどさ、食べた次の日ってめっちゃお腹すくやん。で今日夜弟が来るけん、多分ご飯食べに行くよって、焼き鳥食べたいと思って、でもなんかそれまで我慢しようと思ってウーバーイーツ見よったら、めっちゃ私の大好きなサラダ屋さんあるんやけど、いただきます。おいしい。うん、うまい。うまい。てかなんかたまにコメント欄とかで言われるわけ、なんかうまいじゃなくておいしいって言ってくださいみたいな。うまいって悪い言葉なんかな。もっと女のらしい言葉使えってこと？うまって言う言葉やと思うんやけど、なんか本当においしい時っておいしいとかよりうまの方がなんか伝わるのわかる？で、ここのサラダ屋さんもね、下にご飯、玄米かなの量を選べるんよ。めっちゃ食べたい時は、S、M、L、LL があるんやけど、LL から追加料金かかるけん、L にして、抑えたい時は S みたいな。昨日楽しかったな。もつ鍋を食べに来ました。イェーイ。ピースして。何の動画？あの、Vlog。あれアピールしとかんでいい？
好きなんだろ。こっち見せようとしたけどこれこれなんだ。これこれさんおもろいよね。なんか薄暗い系めっちゃ高級店、あ、高級店じゃないけど怒れるかな。普通に安い、安いも怒れるかな。お手軽リーズナブル、リーズナブルでバラ、バラ、バラ肉、もも肉、三種盛りみたいな。言ったっけ、工藤静香のライブ当たったの。しーちゃんがインスタライブでなんか チケットひろゆきのツイッターみたいな。ひろゆきのツイッターのことをツイッター。でそっちが正しい言い方みたいな。いや違う、あの韓国語がチケットがチケットや、チケットやけんさ、混ざった。ティケットでしーちゃんがなんかティケット今日までですみたいな。それで申し込まないかと思って申し込んだ後コースの耳太りだ。うん、それ思ったんや。旦那見に来てないんかな。アドのライブ行ってみたい。確かに。ゆたき県の会話で、ご飯屋さんで。え？めっちゃ可愛かった。そう。部活の後みんなで食べて、後ろファミリーだって。うん。え、ってことは旦那も見た？もうなんかおらんかった。え、違うとこ？ファミリーなんかね、めっちゃ人おって、子供とかめっちゃおって、え？みたいな。やっぱり県の会話だよみたいになって、めっちゃ可愛かった。嘘。美味しそう。どうだ。え、これってさ、ほっとくんやない？いや、もう沈めてくださいって。え、沈んだら食べ頃ですって言って、あんた自ら沈めたら分かんないよ。え、でもニラ以外は食べれますって言って。あ、じゃあもう沈めて違うやつ頼む。あ、頼むじゃない。食べる。マジでかっ。保育園の時さ、ね、こんなんやったよ、ね、郊外でなんかお先にどうぞみたいな、和菓子食べるためだけに行きよった。節分懐かしい。懐かしい。節分でさ、サッカーの先生がさ、鬼の格好をしてさ、鬼の服でくるやんか。年長のみーちゃんさ、ちっちゃい子が泣きよの見てさ、めっちゃどうやってさ、いや、あれサッカーの先生やけんとか言って。 ありがとうございます。保育園の時さ、新聞紙とかで剣作るの流行っとったんよ。鬼退治の時に鬼来る鬼来るってなった時に、なんか急に先生がじゃあ剣持ってる人3人前でなんかちょっとみんながみんな逃げとるやん、こいつ端っこに。でもドアの前に立って待ち構えようみたいな。でもみんな本当に嫌がっとって、3人が勝手に選抜されて剣持ってる剣って一番前で立たされてた。鬼来るのをさ、新聞紙の剣で守らない。それで鬼追いかけられるやん。ひなちゃんと戦おうとしたら、あのもうふにゃふにゃすぎて、腕先行って、あの後からなんかふにゃーんって。だって新聞紙の剣3本でさ、クラスを守らないかんのよ。死ぬ気で戦えたけど。本気で豆投げた。2分ほど茹でた飯。はい、ありがとうございます。大食いの動画撮ってみて。自覚過敏。よし、見てくださいね。うん、普通にまずいとか考えて、普通にここがしょや。普通に。食べれば。黒豆も美味しいね。全然いける。